どうも、JR 退職芸人のたくあんボーイです。本日は特急火の鳥で津へ向かいます。三重県を堪能してまいります。奇跡的にプレミアムシート最前列に乗れました。朝の占いは1位だったのでしょうか。未だにわからない。1月20日は何座なのか。調子に乗ってスタバを飲ませていただきました。晴れていたらもっと綺麗な車窓。雨男。車内の様子をお見せいたします。エディオンのお試しマッサージ機を思い出す。軽食やコーヒーに釣られる少年。洗面台もエディオンのトイレに匹敵。フリースペースにはベンチ。コカ・コーラのベンチを思い出すデザイン。利用者はゼロでした。鉄橋から眺める大河。僕たちは小さな生き物だ。そんなスピッツの曲があったような。日本一短い駅名、津駅に着きました。 JR 近鉄の共同改札口。お昼は津餃子が有名なお店。ずっしりと重たいです。一つがジャイアンの拳ほどの大きさ。肉汁プシャー。縁結びのシンボル、大しめ縄で固く結ばれた岩。おみくじをすると小吉でした。気晴らしに海沿いへ。リアルゴールドを飲むリアル小吉男。どうか僕を探さないでください。本日の宿、福屋。旅館に着きました。片手片手ホタテパカ。あ、大丈夫ですか？これ指令ですか？これは輸送指令から電話が。はい、どうされました？あ、はい、お願いいたします。はい、緊急事態です。皆さん、貸切温泉の時間になりました。時間ということで急いで行かないとおかみさんが怒っておりますので、行ってきます。湯加減良好、空気良好、モザイク良好。持つべきものは編集技術ですね。それでは乾杯。晩ご飯、宿は友人が10万人祝いで用意してくれました。強い。タイの刺身、伊勢エビ、実食。二口目。これはごめんなさい。ビビビビビーミ。いただきます。エビフライ。エビをカニポーズで食べる。うまい。サザエさん、海鮮グラタンタン、ホタテくん、伊勢エビ様。今川にいた感じしたもん。めちゃくちゃすがすがしかった。海やけどな。大失態。夜も更けてまいりました。明日は絶景を見に行きます。夢で会いましょう。国産車ホンダでドライブ。車が必須なエリアでございます。全くもってバカにはしていません。
伊勢志摩の絶景が見えるスポットへ。意外と動じないんだよ長野県民。サッカー部の合宿メニュー並みのきつさ。マックスでしょここ。うわだいぶ高いわ。絶景です。全然違いますがやります。僕のアナザースカイ。You've been down this road for far too long. He left your love behind. But still you...お辞儀よし。人の3倍長い。お待たせしました。彼女目線動画です。お待たせ。中は撮影禁止のためここで1枚。1軒目はここ伊勢うどん。通常のうどんより柔らかく平べったい感じです。初めての食感でした。人気のコロッケ屋さん。お手洗いは右手です。豆腐あん山中。人気のお豆腐ソフト。優しい口当たり美味でした。丸天のタコ棒。うんうん、あ、うまっ。伊勢と言ったら赤福。赤福とお抹茶。創業1707年、宝永4年。今も生きていたら315歳。ギネス記録は間違いない。江戸時代から伊勢神宮へ参拝する人々のお腹を満たしてきました。今もこうして YouTube 撮影に来た人のお腹とフィルムを満たしています。友人のホンダ車に乗って津駅へ。帰りも同じく特急火の鳥。三重県ともさよならです。帰りは普通指定席へ乗車しました。グリーン車かと思うほどのスペース。テーブルも十分すぎます。リクライニングも最高。30分ほど寝ていたらすぐに名古屋駅へ。東海エリアからもさよならです。さよなら JR 東海本社さん。新幹線酔いしました。そういえば小学生の修学旅行はバスの一番前でした。 In Tokyo。この旅で気づいたことが。三重県の大自然と美しい空気、落ち着いた街並みや温かい人、それはどこか僕のふるさとにも似ていた。
あの町へ帰りたい。いや、夢破れた人たちの骸を越えて、この町で生きていきます。東京駅到着。以上、三重県旅行記でした。